こんにちは。どうもちょっと一言いただけますか。今の公演の方はいかがでしたでしょうか。はい、もう大変、よくてですね、物の見方がこれからどう見えるのか、物流の戦略の立て方とかですね、具体的なそのアプローチの仕方が分かって、その非常に勉強になると思いますよね。大変分かりました。ありがとうございました。今回セミナーは何回目。7回で毎回全部出させてそれいただいております。やっぱりその一番はですね、現場お客さんの現場まで入ってきてくださるコンサルタントの会社って私はまだその今まで経験なかったんです。でイーロジットさんだけが本当に現場まで我々物流業者と一緒に入ってお客さんのために何ができるかということを一番考えてくれてる会社だなというのは思っておりました。